got a chance. はい、こんにちは。今回はどう猛さと冷徹さを兼ね備えたヤバすぎるロシア系ボクサーを紹介いたします。セルゲイWBA、IBF、WBO、世界ライトヘビー級王者、セルゲイ・コバレフは、アマチュアで200戦以上のキャリアの下でテクニックを培い、かつクラッシャーの異名通り、破壊力のあるパンチを兼ね備えたボクサーです。ロシア系ボクサーに多いのですが、コバレフは試合中、クールに相手を観察し、静かな闘志と殺気を持って相手を攻略し破壊します。クラッシャーの意味を当ててではなく、相手を KO し試合後に担架で運ばれ息を引き取ったこともありました。アルツール・ベテルビエフはアマチュア時代はライトヘビー級とヘビー級とで106試合戦っており、2013年6月にプロデビューした後はライトヘビー級で戦い、現在20戦全勝全 KO 勝利の戦績を誇っております。ロシア連邦内ダゲスタン共和国で生まれたベテルビエフはトップアマ出身ながら、あまりフットワークを使わず、ガードは非常に硬く、太く大きな筋肉から硬い拳を叩きつける武骨な剛腕タイプのボクサーです。ベテルビエフの攻撃の特徴は、パンチはコンパクトに打つのですが、破壊力は凄まじく、一旦人目に入ると、狩りをしている狼のごとく冷静に相手を観察し、ガードの弱い場所を見つけパンチを貫通させるのです。時には相手のガードもお構いなしに強烈なパンチでねじ伏せます。Siberian Rocky Ruslan Provonico Alvarado。 凶暴なファイトスタイルからシベリアンロッキーと呼ばれたルスラン・プロポドニコフは、2013年3月のティモシー・ブラッドリーとの大激闘で一躍有名になりました。ブラッドリーに僅差判定で敗れた次の試合で、WBO 世界スーパーライト級王者、マイク・アルバラードに挑戦しました。王者アルバラードは中間距離が得意なタイプですが、シベリアン・ロッキーがどんどん前進し、強打を振るってくるので、真っ向から打ち合う場面が多くなり、そうなると当然、シベリアン・ロッキーが打ち勝ち、王者は苦しい展開となりました。シベリアンロッキーは闘争本能むき出しのファイトスタイルで徐々に王者を圧倒し、第8ラウンドダウンを奪いました。北シベリアの先住民族マシン族の誇り高きシベリアンロッキーは、
その後もとてつもないプレッシャーをかけ、王者の肉体と心にダメージを与え、王者の心を折ったのでした。Cody Weeks is going to stop it. Ruslan Provodnikov. The Rocky from Siberia, Ruslan Provodnikov. 翌年、プロボドニコフは元 WBC 世界ライト級王者ホセルイス・カスティージョと戦いました。この試合が80戦目となるカスティージョは、あのフロイド・メイウェザー・ジュニアを一番苦しめた経験豊富なボクサーですが、シベリアン・ロッキーはこの試合でも序盤から襲いかかり、第5ラウンドに2度ダウンを奪い、カスティージョのボクシングキャリアに終止符を打ちました。ロシア系カザフスタン人のゲンナジー・ゴロフキンはアマチュア時代300以上の勝利を積み重ね、プロ入り後は WBA、WBC、IBF 世界ミドル級王座に輝きました。プロでは42勝のうち37の KO を築き上げたのですが、練習ではミドル級のボクサーでは相手にならないので、いつも上の階級の相手とスパーリングをこなし、時には自分より20キロ以上も重いヘビー級のボクサーを相手にスパーリングをしていました。ゴロフキンは強力なパワーパンチはもちろんですが、ロシア人の炭鉱夫の父親から頑丈さを譲り受け、その上ハードなトレーニングを続けた結果、アマチュアプロと約400戦していますが、ダウン経験がない最もタフな体を作り上げたのでした。元アマチュアボクシングの世界王者ユーリ・アルバチャコフはペレストロイカ政策の折来日し、日本のボクシングジムに所属いたしました。ユーリのボクシングはアマチュアの世界王者らしくスタイリッシュで、左ジャブ、右ストレート、左アッパーなど基本のパンチが鋭く正確で、その上高等技術のカウンターを得意としておりました。デビューから2年4ヶ月後、12戦全勝 11KO のユーリは WBC 世界フライ級王者ムアンチャイ・キティカフェムに挑戦いたしました。王者ムアンチャイは2階級制覇王者で、日本人が勝てなかったチャン・ジョンクを KO した強打の王者ですが、ユーリは初回からリズムのいいボクシングでペースを握り、終了ゴングと同時に芸術的な右クロスカウンターをヒットさせました。試合は8ラウンド、ユーリが王者の右パンチへのカウンターで王者を失神させ、見事に世界王座を奪取いたしました。1996年8月、ついに因縁の相手 WBC 世界フライ級王者ユーリに挑んだのですが、もはやユーリとは歴然とした差があり、何度もダウンを喫し、9ラウンド TKO で敗れ、戸口選手の世界王者への夢は
ツイエファッタノでした。